っぱり自分打たれ強いと思ったんですけど、そんなことないですね。めちゃくちゃ効いたっすよ。めちゃくちゃ脳みそブンブン揺れましたね。はい、まあそうですね、今回はほんまに出た理由は超雷神をね盛り上げたいっていうのと、やっぱり日本人をバカにしたっていうのはね、もうそればっかり俺は腹立ってたんですよ。俺をねバカにするのはアンチも余計いるし、まあそれは別にええんですけどね。日本のファイターは弱いみたいなことを言うとったんで、こいつなめんなよと思って、ここは日本やぞっていうのを分からしたかったんで、まあそのためにリングに上がったっていうのもあるんで、まあこれからはファイターとしてね、まだ33歳ですけど、あ、まだじゃなくて、もう33歳ですけど、こっからね、強くなれるっていうのを見せたいし、まあなかなかパンチ強なってるでしょ。前の俺のヘナチョコパンチやったらあんなもん倒れないですよ。まあまあ強くなってきてるんでね、トレーナー陣にも周りで支えてくれてる人にも感謝をして、まだまだ上がっていこうと思いますし、ちょっとでもね、こういうでかいやつに、まあ TMT とかのでかいやついっぱい連れてくるじゃないですか。ああいうやつにでも一人でね挑んだらいいことあるっていうのを見せれたし、まあまあ勇気を持って年関係なく頑張っていったらいいことあるっていうのをこれからも見せていきたいなと思っております。最後にフライデーに、フライデーに盗撮ばっかすんな変態と。